新製品はイタコツリングセンターのバッグ、いや俺の車の中入ってます。はい、毎回毎回新製品言いたいばっかりですね。もう この辺まで。はい、はい、新製品のことで、口を滑さぬように島野の社員さんもこのチャンネルを見てるんでしょう。見てますよ当然ですよ当然見ておりますよね。新製品は、ああやばいね、言いそうになっちゃいました。どっかの釣り屋さんが言っちゃってんだけどね、これ罰金もんですからね。はい、知らずして 言っていいっていうね、もう毎回ね、同じ釣り具屋がやるんだよ毎回はもうね、もうそれこそね、もう取引やめないんだよ、そういうところはね。新製品があるお店のホームページに出て、今は解除されてますが、リークなど毎年のことで発表など、間違うはずないと思いますが、戦略ですか。はい、はっきり言います、戦略です。毎年バカなことやってくれてるね。いや知らなかったんですよって、毎年やってて知らなかったんですよって、ありえないよね切り抜き動画見た皆さん、こちらの方はですね、村田はじめオンラインサロン YouTube バージョンの方でですね、そこからこう切り抜かれたやつでございます。オンラインサロンの方ではですね、本当に一人一人のあんな疑問こんな疑問っていうのをですね、直にお答えしている。さあ、ということで、まあこれから村田はじめちょっと楽しみたいな、よかったらぜひご入会をよろしく。